300年前魔界の暗黒神が人間界に侵入した魔物が生き返り人間は妖魔と何十年も戦いを繰り返し度胸のある者たちがようやく全身全霊で根性を作り上げ魔界の扉を封印した数年後勇士は忘れ去られ災いもまた伝説とされただが魔界の脅威は消えていない 暗黒神の部下である羅生心水月地獄神社で儀式を行い封印された暗黒神を解放しようとしたこの災厄を阻止するため侍たちは凶山に向かった。 ふん勝ったと思ってるのかマカビラは崩れ落ち儀式は失敗した水木は匈山を虚空に封印し姿を消した漏れ出た魔物は四方に逃げ根性もどこかに消えた水木の計画を阻止するために。 英雄たちは根治を探す長い旅に出た勇教として自由こい剣士になり頑張って覚えておこう来い剣士になりたいっていうのは勇教として自由と平和を守らなければならないそれが俺たちの使命だ 来い剣士になりたいっていうのはお前がお 勇興として自由と平和を守らなければならそれが俺たちの使命だ頑張って勇興として自由と平和を守らなければなら それが俺たちの使命だ。こい。剣士になりたいっていうのはお前か。 眠りだった俺ここはどこだここは神器町気を失っていたようでしたのでここに連れてきました彼女は妹のリムルルですこんにちは思い出した水木の儀式こんにちは助けてくれてありがとうどういたしまして俺が倒れた後みんなが水木を倒したんだよな の復活は阻止したんだけど瑞希はまだ地獄神社を結界で封印しているわ私は人気林で調べたいことがありますあなた達たは町で自由にしていてリムルル言うことを聞いてねもういつまでも子供扱いしないでよ 星に乗るな、こら。覚悟しろ。かかってこい。<laughs> <laughs> 騙するやつはどいつだ死ねえ この妙なかけらはなんだ持って帰って姉様に見せようか何か知っているはず。